The person who says the stupid things in the video is either the president of Brand Buyers or just an idiot. Good kids, shitty kids, and adults who are mentally young. Please don't try to imitate it. こんにちは、ブランドバイヤー社長です。グレートランド響きです。本日は、はい、スリップノット、はい、でございます。で、スリップノットってね、はい、ほんと安かったのよ。まあまあそうですね。で、まあ、3、4年前。でいくとやはり90年代じゃないとまだその3年前の ね、 トレンド的にもみたいな、まあ、一部シャーデーだとか、はい、例外はありましたけど、まだシャーデーが 4,5 万で買えた時代ですから、うん、という中でスリップノットなんてものはっていう風な目で見られておりました、はいはい、ですけどもやはりこうデザイン性が高かったり、よく YouTube で言ってますが、90年代と2000年代っていう、まだ80年代も同じくね、はい、80、90、Y2K っていうのはデザインのこう雰囲気もかなり変わりまして、うん、中で今再評価されているのがスリップノットですね、はい、だから高いと、うん、もうメタリカより高いモデルもちらほらと出てきております。 その中でまあちょっとこう箸休め的なね、うん、お安いスリップノットをまとめてみました。買いやすい。なので今年の夏こそはという思ってくださってる皆様、まあスリップノットから入ってもいいんじゃないですか、うん、いいと思います。はい、もしくはちょっと最近高い T シャツいっぱい買ったねんと、ちょっと箸休めしたいねんという方にもおすすめの回でございます。前置き長くなりましたが最後までご視聴よろしくお願いいたします。行ってみましょう。まあまあお安いので、はい、まあ一応書いてます、はい、おなじみの、はい、トライバルロゴですね。まあそうですね、はい、スリップノットといえばなデザインです、うん、サイズ感もそこまで大きくありません、うん、なのでジャストサイズないし、女性の方が少しゆったりめに着てもいいサイズかと思います。はい、はい、お願いします、はい、こちら人気モチーフですね。バックプリントもございます。アイオワです、はい、スリップノットメジャーでは2枚目のアルバムだかな。アイオワ、アイオワやっぱ人気ありますね、うん、で特にこのデザインっていうのは店頭だったり、はい、ポップアップだったりとかでもまあ大体は出すようにしてますけども、うん、皆さん結構手に取られる頻度が高いなっていう。で基本的にね、はい、皆さんお顔のプリントちょっと敬遠される方多い、うんうん、はい、ただスリップノットってみんなデスマスクなんで、そうですね、じゃあメタリカのパセットと何が違うねんとわかる？まあまあまあわかる。人の表情もろじゃないので、そこもちょっと着やすくて、す、ね、ちょっとまあかっこいい感じっていうのが今スリップノットがさらに人気の秘訣かなっていうふうな。であとはこのフロントプリントとバックプリント、大きく分けると2色しか使われてないわけですね。まあそうですね、うん、オレンジっぽい赤と、まあ、シルバー、はい、でブラックボディという部分においても、まあ、着やすいので、まあ、そうですね、それぞれね、これがメンバーの顔がちゃんとカラーで描かれると、うん、スリップノットの文字が霞むくらい多分派手になるんですけど、そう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 、結構ねスリップノットはデザインまとめてくれてるの多いんで、でこれメンバーの顔とかをカラーでいくと、このスリップノットが響きが言ったようにシルバーではちょっと成立しないと思うんです、ね、赤とか緑とか、そうですね、うん、中でまあ比較的ちゃんとボリュームのあるプリントなんだけど、シックにまとまった、うん、着やすいスリップノットだと思うのでお願いします。はい、お次、これも有名なデザインですね、グリーンを主体としたスリップノットの T シャツはあまり見かけません、はい、で、フロントプリントのみのモデルも多々ございますが、こちらバックプリントのおなじみのトライバルロゴが描かれた一着でございます。で、まあメンバーはね、はいはい、下に映ってますけどね、比較的ね、はいはい、控えめに映ってるんでね、まあまあこのでも全体像の構図っていうのは、うん、まあ、一番ファーストで使われてた構図が全体で、そこから顔とかになったりしてるんで、うん、はい、まあまあこのデザイン結構欲しいけど結局手に入ってないって方もいらっしゃるのかなと思います、はい、その全体像的なやつね、やっぱ顔面がどうしてもメインになってくるバンドなんで、うん、でまあ概要欄の方からすぐもう動画公開と同時にお値段見ていただけると思うんですけど、お求めやすいので、はい、お気軽にどうぞ。はい、先ほども、出たアイオワですけども、はい、こちらジャパンツアーです、はい、アイオワ2002、この大阪、これゼップでやったんですよ。あー、なんか前言ってた、僕行ったんですよこれ、はいはいはい、だから今から22年前ですか、はいはい、当時は買ったんですか T シャツは。買った、
どこ行ったか知らんけど、でも当時だって俺細いし M とかやもん。ああ、じゃあちょっとあれですね、うん、やっぱね LXL がやっぱメインなんでね、うん、というわけでジャパンツアー2002です、はい、でこれが雨物になる、はい、なってこのデザインだと、うん、まあもう6万7万喜んでみたいな話になっちゃうんですけど、いかんせんまああのジャパンツアーですので、はい、かなりお求めやすくなっております。ですのでこちらも概要欄から見てみてください。ただあのプリントのね精度も高くて、フロントプリントかなり大きいので、はい、いいと思います。7万とか6万出したくないけどって方にはぜひともおすすめ、かぶりましたね、はい、はい、本当におすすめなんでしょう。はいはい、スリップのサブリミナルバースやったっけ。そうですね、サブリミナルバースツアーですね、はい、で、はい、他のバンドも出ております。ラム・オブ・ゴッド他は知らんラム・オブ・ゴッドとか有名、はい、T シャツも結構かっこいいの響きは昔着てましたね。そうですね、はい、であの人気のこう口チャックデザインね。そうですね、フロントは、はい、バックプリの感じがすごく僕は好きなんですけど、まあまあスリップノットをやけどなんかあんまっぽくないですよね僕の中では。もうちょっとなんかしっかり描き込んでるっていうか、うん、そのやっぱオフィシャルデザインとかだとね、あの顔とかそういうとこもなかなかもっとこうなんていうんですか、わかる、うん、このモチーフっていうのは結構ピンで結構あるわけですよ。 すごく人気のある、うん、でそこにこうメンバーを入れたけど、はいはい、ブートさん、ブートさんブートさんあんまめんどくさいの嫌やな、はいはい、青でいっちゃおうみたいな、これがすごくいい味出してるわけです ね。でバックプリントのこのボーカルのコリー、はい、これうまいなと思うわけですよ僕。まあまあこれ結果論の可能性あるんですけどね。ありますよ、あのてかそうなんでしょうきっと多分うまいこと影のところがプリントで乗らなかったんだと思うんですけど、それがいい味出してる、うん、でコンディションまだいいの で、 そうです、ね、今後さらにちょっといい雰囲気に育ってくれるんじゃないかと、はい、ボディがデルタす、ね、ああいうことない、はい、これ結構おすすめです、はい、お願いします。はいこれね、はい曲名なんですけどね、確か、はいはい、ヘレティック2001だよね、はい、で If you're 555 then I'm 666って書いてるから、はい、これは確か People Equal Shit っていう曲で、 People Equal Shit はセカンドアルバムだったはずです。あ、ね、この中の歌詞曲名これが曲名なんですか。いや歌詞です。歌詞か、はいはい、ん違うっけな。いやそうのはずよ。あれ Ifこれ結構ね55とかってこうタイとかでやり取りしてる時に、はいはい、66が受けるんよね。あなるほどね。あごめんなさい、ヘレティックアンセムって曲です。あ曲名はい、はい、セカンドアルバムですね。ちなみにいいですか、はい、ちょっとだけ、はい、IOR がリリースされたとアルバムね、はい、それについてバンドのリーダーであるショーン、あのピエロね、はい、インタビューした記事があったんですが、それにこの意味ね、はい、5556それについて俺たちは考えたくないんだ、あ答えたくないんだ、別にもったいぶってるわけじゃなくファンのみんなに555666とは何なのか考えてもらいたいんだ、回答になってませんね。そうですね、あのはい、リーダーあるまじきぼかし方なるほどね。これはスリップノットファンの方だったら絶対こう、知ってるフレーズだと思うので、はい、ちょっとあの曲名間違ったら失礼しましたけども、まあボディもウィンターランドです。はい、はい、いいですね、お願いします。タールテックスのスリップノットもあるんだよってことで、スリップノットの後ろがスリップノット、はい、うん、もう潔いスリップノットです。まあ、でもこれは結構以前も紹介してるんじゃないかな、うん、販売もしてるはず。 90s なんですよね確か。1999か、うん、9ファーストアルバムでしょ。そうですよね、はい、まあ年代としてはかなり古いっていうか、もうあの初期の頃の T シャツ。これはフェードしまくった姿楽しみですね。まあそうですね、かっこよくなると思います。レイジの T シャツみたいにね、うん、あのかなりいい雰囲気に育ってくれると思います、はい、サイズバランスも非常に良いです。お願いします。はい、はい、これはいつかな。はい、どんなマスク、笛さんがね、はいはい、この、ま、ボーカルのこのコリーのマスクでね、大体年代ってのは分かるので、うん、曲名が入ってなかったもこれ、また年代良かったら教えてください。非常にデザインまとまってていいと思います。まあそうですね、スリップノットに限らずこういう要はなんていうんですか、サビがかった系の色、くすんだ系の色の T シャツっていうのはやっぱ人気あるし、 これサイズバランスめちゃくちゃいいんで、はい、その辺がおすすめですね。おすすめです。次 M&O のスリップノット、はい、バックプリントがシカモコリーです。これはちょっと僕欲しいです。僕はコリーが好きでドレッドにしてますからね。みたいですよ。よくボブマーリーとか言われますけど違いますよ、はい、僕はコリーが好きだからやってます。サイズ L？ M&O の L。 ああいいですね。まあまあこれはもうほんと説明しなくても欲しいな、かっこいいデザインですね、はい、結構珍しいですよこれ。うん、うん、これ欲しい。お願いします、はい。
ラストロンティーです。バックプリントは深めのグリーンにブラックで入ってまして、これもやっぱりあの経年変化が楽しみな一着ですね。まあそうですね、え、うん、ガンガン来て、あのなかなかもうグリーンなんで他のカラーの半袖とレイヤードっていうのはちょっとなかなかイメージつかないので、うん、まあそうですね、どちらかといえばあの単体で着ていただく T シャツかなと思います。ただパンツに合わせる色はグリーンとか極端に派手な発色以外は何でも合うと思うんで、そうですね、うん、まあインディゴでブラックもショーツに合わせていただいたりだとか、うんうん、まあ、コスパのいいロンティーだと思いますのでよろしくお願いいたします、はい、ということで本日はスリップノット特集でございました。しかもお求め安いっていうね、うん、はい、ぜひともノリで行っちゃってください。本日夕方夜6時から店頭にてご試着及びご購入が可能。夜9時から下記概要欄オンラインストアにてお買い求めいただけます。最後までご視聴ありがとうございました。ブランドバイヤーの社長とブレードランド響きでした。バイバイ。